まいっす。ガススタガソリンがないんだ。あ、ごめん。仕事中だろうし、あえてね、会社の名前も書いてあるっていうわけだから、食べるかな。お、マジかよ。笑うとる場合じゃないわ、これ。わあ。ちょっとびっくり。いや。あっちゃじゃないかな。道路走るだけでね、びっくりすることが多いんだよね。なんでこ橋がもう田んぼ崩れガードレールがちょっと待ってよ、これもう大変だったろうな、これ。喋れないからマジで。